昔々、3人の息子がいる古い製粉業者がいました。製粉業者が亡くなった時、彼は息子たちに製粉所、ロバ、猫を残しました。最年長は製粉所を手に入れ、真ん中はロバを手に入れ、最年少は猫を連れて行かなければなりませんでした。兄たちは彼を笑ったが、猫は彼にブーツとバッグを渡せば弟を金持ちにすることを約束した。飼い主は驚いたが、猫の要求に萎えた。猫はすぐに後ろ足でブーツを引っ張り、オート麦を袋に注ぎ、肩越しに投げて狩りに行きました。森の中で、彼は袋を開けて地面に投げ、茂みに身を隠した。彼は長く待つ必要はなかった。好奇心旺盛なウサギが袋に駆け寄り、そこに登ってオート麦を食べました。そして猫はただそれを待っていた。彼は茂みから飛び出し、袋を閉め、肩で持ち上げ、王宮に行きました。その国の王は美味しい食べ物の大いなる愛好家でした。猫は彼に深くお辞儀をし、ウサギを手渡して、それは彼の主人であるカラバス公爵からの贈り物だと言いました。王様はこの驚きに嬉しく驚きました。猫は本物の貴族のように頭を下げて道に出た。翌日、彼は再び袋を持って狩りに行きました。今回、彼はなんとか2つの太ったパートリッジを捕まえることができました。王様はまた別の楽しい贈り物を見て喜んでいました。数週間続けて、猫は王様にパートリッジとのおさぎを着続けました。しかし、彼は空腹で痩せ衰えた所有者にこれについて何も言わなかった。猫が宮殿で王女を見ると、彼女はとても美しかった。猫は彼女が彼の主人にとって素晴らしい妻になるだろうと気づきました。そして王様はついに公爵に会いたかったのです。猫は工場がある場所を散歩するために明日彼を見つけることができると答えました。そして彼自身が全速力で工場まで走った。飼い主を見て、猫は明日は川で泳ぐ必要があると言いました。そうすれば彼の人生は変わります。翌朝、水に入るとすぐに、猫は服を掴んで茂みに隠しました。その瞬間、王室の馬車が道路に現れました。猫は道路に飛び出し、灰のてっぺんに叫びました。助けて、カラバス公爵が溺れています。これを聞いて、王は公爵を自ら引き上げるように命じました。粉屋の息子は、2人の警備員が彼を川から引きずり出し始めた時、非常に恐れました。そこで彼は温かい水を浴びていました。王は彼に絹の服を持ってくるように命じました。製粉業者の息子は当初拒否しましたが、金で刺繍された服がとても好きだったので、王室の衣装を喜んできました。王様は彼を馬車に招待しました。そこには美しい王女が座っていました。粉屋の息子は唖然としましたが、それ以上の苦労もなく馬車に乗り込みました。1分後、馬車は巨大な城に住んでいた巨大な人食い人が所有していた畑や牧草地を通り抜けました。猫はすぐに無駄になり、刈り取り人が眉の汗をかいて働いていた牧草地に向かって、馬車の前に精神が急いで行きました。彼は彼らに、これらの畑はカラバス公爵のものであるというように頼みました。さもなければ、邪悪な人食い人種がそれらを食べるでしょう。驚いた刈り取り人が返事をする前に、王の馬車が引き上げられました。そして王様が牧草地を訪ねると、友好的な合唱で、これらの畑はカラバス公爵のものであると答えました。その間、猫は人食いの城に直行しました。猫の器用さで、彼は石の壁を飛び越えて城に入った。人食い人種は、様々な料理を積んだ大きなテーブルに座っていました。ブーツの中の小娘を見て、彼はそのような無礼さに大いに驚いた。猫は巨人をからかい始め、ライオンにはなれないと言った。猫がこれらの言葉を発する前に、人食い人種はケムクジャラのたてがみを持つ巨大なライオンに変わりました。猫の魂は恐怖からブーツに入ったが、彼はそれを克服し、人食い人種は決してマウスに変わることはできないと言った。ひどいライオンが姿を消し、その場所に小さなネズミが現れました。そして、それは猫が必要とした全てでした。瞬く間に彼はマウスに追いつき、それを捕まえてそれを食べました。この時、王家の馬車が城の中庭に車を走らせました。馬車のドアを開けると、猫は丁寧にお辞儀をし、カラバス公爵の城にいるみんなに会えて嬉しいと言いました。誰がこれらの言葉に驚いてより無感覚であったかを言うのは難しいです。すでに何も理解していなかった王または製粉業者の息子。猫はゲストをテーブルに連れて行った。
夕食の終わりに完全に食べた王は、公爵は確かに非常に立派な男であると言ったので、彼は喜んで娘を妻に与えました。王女は幸せでした。若くてハンサムで、その上、彼女は金持ちの公爵が本当に好きでした。すぐに彼らは結婚式をしました。それで、粉屋の息子は王女と結婚して王子になりました。彼ら全員、特にハイブーツで宮殿を誇らしげに歩調を合わせた猫は、その後ずっと幸せに暮らしていました。昔々、王様は遠い国に住んでいました。そして彼には11人の息子と1人の娘、エリザがいました。王室の子供たちは、警母が彼らの生活に現れるまで、元気でのんきな生活を送っていました。新しい女王が邪悪な魔女であることを誰も知りませんでした。彼女は王の子供たちを憎み、いつも彼らについて不平を言い、城から彼らを追放することを夢見ていました。邪悪な女王は貧しい子供たちを非常に嘲笑したので、すぐに王自身が彼女の言葉を信じ始めました。最初に、彼は娘を近くの村で育てるために送りました。そこで彼女は15歳まで生きる運命にありました。邪悪な女王も少年たちを追い出したいと思ったが、彼らはまだ若すぎた。したがって、父は彼らを城に残しました。そしてある日、邪悪な魔術師が子供部屋に入り、王の息子たちに魔法をかけました。彼女はそれらを11の野生の白鳥に変えて、それから窓を開けました。そして鳥になった少年たちが城から飛び出した。年が経ち、エリザは15歳になりました。この日、彼女は宮殿に戻った。王様の到着を待っている間、少女は警母に会いました。警母は王女が宮殿に住むことに腹を立てていました。そして、道に疲れたエリザは、彼女がどのように眠りに落ちたかに気づきませんでした。適切な瞬間を選んだので、女王は部屋に入り、女の子に魔法をかけました。突然、お姫様の髪の毛が汚れて空っぽになり、顔が変わって暗くなった。この時、王様は城に戻りました。彼は娘を恋しく思い、娘に会うことを夢見ていました。部屋に入ると、王様は王女のベッドにいる女の子が娘のようではないことに気づきました。彼は怒って、見知らぬ人を城から追放するように命じました。エリザは森の中で夜を過ごさなければなりませんでした。朝、彼女は池で洗い、呪文は眠っていました。そして女の子は再び美人になりました。すぐに彼女は親切な老婆に会った。彼女は王女に毎晩川のそばの金色の王冠に11羽の白鳥がいるのを見ていると言いました。それからエリザは水に行きました。日没時には白鳥も飛んでいましたが、その瞬間に彼女の兄弟になりました。彼らはすぐにエリザ王女を認識し、彼女を抱きしめました。兄弟たちは、邪悪な警母が彼らを魅了したと少女に話しました。そして今、彼らは毎朝白鳥に変わり、夜には彼らの本当の姿に戻ります。朝、兄弟たちは再び白鳥に変わり、エリザを連れて行き、少女を柳の樹皮の籠に入れました。王女は兄弟たちと一緒に空を飛んで喜んでいました。それは美しい夢だったように彼女には思えました。そしてすぐに彼女は本当の意味で眠りに落ちました。夢の中で、城の妖精が現れ、兄弟を救う方法を教えてくれました。エリザは兄弟のためにイラクサをいくつか選び、11枚のシャツを折らなければなりませんでしたが、何も言わなかった。翌朝、少女はイラクサを集め始めました。草は彼女の手を燃やしたが、エリザはそれを摘み続けた。突然、少女は近くで狩りをしているハンサムな王子に気づきました。彼は王女の美しさに魅了され、彼女のところに行って挨拶しました。しかし、エリザは妖精が言ったことを覚えていたので、一言も言わなかった。王子は森の美しさの沈黙に打たれたので、すぐに彼女を妻として連れて行き、彼女を彼の城に連れて行きました。王女は宮殿で何日も過ごしている間、密かにイラクサのシャツを織り続けました。しかしある日、王子の顧問はエリザがこれをしているのを見ました。彼は王女が夜の魔術師であり、逮捕されるべきだったという噂を広めました。時が経つにつれて、王子は彼の妻が魔女であると信じていました。それから彼は兵士たちに少女を刑務所に収監するよう命じた。しかし、刑務所でさえ、若い王女はシャツを織り続けました。ついにエリザが最後のシャツを縫い終えた日がやってきました。その瞬間、ダンジョンの扉が開き、王女は裁判にかけられました。彼らは貧しい少女に死刑を宣告することに決めました。そしてその瞬間、
裁判官が評決を読んだ時、11羽の白鳥が天から降りてきました。エリザはスカートの下からシャツを引っ張り、鳥の上に投げました。彼女の兄弟はすぐに人間になりました。しかし、王女は最後のシャツの袖に十分なイラクサを持っていなかったので、弟は腕の代わりに白鳥の羽を持っていました。それから兄弟は彼らの話をしました。そして、妻の無実を深く信じていた王子は、エリザに許しを求めました。王女はすぐに夫を許しました。最後に、兄弟たちは自由で、エリザは幸せでした。一緒に彼らは城に戻った。父親は自分の子供を認め、警母が彼を騙していることを何年も許すことができませんでした。そして、邪悪な魔術師自身がカラスに代わって飛び去り、城に戻ることはありませんでした。